ランデブーポイントに到着しました。これより作戦を開始します。ちゃっちゃと片付けるぞ。根こそぎ当てるよ。よーし、ゲージ満タン。根こそぎ当てるよ。大型バイスの質量反応を検知。解除してください。まだまだ衰えてないよ。うりゃ。ターゲットの機能異常を検知。射撃開始。ちゃっちゃと片ター付けるぞ。ゲットの機能異常を検知。射撃開始。なめるでないよ。見切った。なめるでないよ。見切った。すべてのバイス反応の消滅を確認。お見事です。敵の増援を確認。解除してください。ごめん、処置回避。ほりゃほりゃ。みなぎってきた。ありゃありゃありゃ。必殺全力 520% だ。ありゃとか。わーとか。ダダダダダ。みなぎってきた。ほりゃほりゃ。うりゃありゃふんは。必殺全力 520% だ。みなぎってきた。わ警告。大型バイス反応が接近中。解除してください。ーうりゃ
ですね。実はですね、最初にちょっと変わった手法を取ってまして、